ポケモンカード福袋開封チャンネルようこそ、トリピです。ということで、本日もですね、1月1日、元旦に秋葉原を回って購入したポケモンカードの福袋開封していきたいと思うんですけれども、今回はですね、前回の、5万円のポケカ福袋よりも、ちょっとだけ、値段の上がった、こちら !7 万円のポケカ福袋を開封していきたいと思います。家に帰ってよくよく冷静になってみると、まあね、大きくね、赤文字で7万円って書いてるだけで、税込みは7万7千円ってね、ちゃんと書いてありましたんで、もうほぼね、こちら、8万円福袋で、ございました。さらにですね、トリッピーさん、ミスをしているかもしれないんですよね。もう皆さんもしかしたら、気づいたかもしれないんですけれども、まあ、正直ね、秋葉原ね、1月1日、すごい人がたくさんいて、福袋を買うのにも、まあ、どこも行列ができるみたいな、並ばないといけないみたいな、そんな感じで、まあ、買えるならもうすぐに買っちゃおうみたいな、そんな感じのね、ちょっと、変なね、なんか洗脳されていたわけなんですよ。なので、これもね、購入できるって分かったら、トリッピーさんね、あんまり深く考えずに、よし、買おうって思って買ったんですけれども、よくよくこれを眺めてみると気づくことがある。ここに書かれているボックスとか、あとはまあ商品とかが、確定封入なんじゃないかなって、家に帰ってきてからマジで気づきました。わかんない。違うかもしんないけど、この書き方みんなどう思う？そんな不安を持ちつつ、早速、開封していきたいと思います。さあ、それじゃあ、7万7千円のポケモンカード福袋を開封していきたいと思います。つか、今思ったけど、7万7千ってラッキーセブンだから、もしかしたら、縁起はいいのかも、知れません。ということで、一つずつ、順番に見ていきたいと思います。開けました。じゃあ、まず、適当に手を入れて、あ、これはね、あれだわ、ちょっとこの、ちっちゃめの、こういう感じのサイズのボックスなんで、本当にシャイニースター V が25周年か VMAX クライマックス、あー来たー。25周年の、アニバーサリーコレクションですね。正直言うとこれね、めちゃくちゃ収録カードの枚数が少ないんで、まあ福袋とかに入るんじゃないかなって俺はね、予想はしていたんですよ。これについてるプロモバッグの方が、まあ、メインになってるのと、あとはまあたまにね、ミュウのウルトラレアが、封入されていることがあって、まあそれがね、抜けるかどうかの、勝負になるみたいな、そんな感じのボックスでございます。ということで、次やっていきましょう。お、来た。俺もうこれあれ手でわかるわ。スタートデッキです。はい、スタートデッキ100が入っている。あー、なんかそんな気がしてきたな。はい、じゃあ次いきます。せーの、はい、はい、VMAX、クライマックスですね。一番最近のハイクラス、パックということで、まあ、これはね、正直ね、今回の動画で開封してもいいかなって思うぐらいには、今でも使えるカードが大量に出てくると。でもって、続きまして、うわこれ、シャイニースター V でしょ。見ていきます。せーの、はい、あ、違う。こっち、はい、シャイニースター V でございます。ありがとうございます。これも今回、開封していきましょう。まあ、マリーのね、SR が抜けたらね、全然いいので、ということで、まあ、これもね、今多分普通に、たまにポケモンセンターとかでも見るんで、まあ、これにプレミア価格とかはついてないと計算しても5500円と。さあ、次が、お、ありました、ありました。ポケモンカードの、プロパックが、4パック入ってますね。全く同じような内容ですね。やっぱりこれじゃねえか。じゃあ、この一番でっかいの、あ、でも、それだったら俺めちゃくちゃ嬉しいぞ。絶対これが出てくるなら、EV の、じゃあ !V ズセットだ。EV ヒーローズの V ズセット。まあ、エイフィーのプロモとかが確定で封入されてるのと、まあ、こんな感じの、商品が入ってるやつなんだけど、俺はね、これね、一つだけ、その時抽選で、当時当たって、開封はもう動画上がってますので、どうしよう、これ未開封で撮っとくのマジでありじゃない？正直これは嬉しいですね。でもうこれは購入さすがにできないやつなんでね。はい、ということで、最後か、最後だ。中身ないです。あー、終わった。これだけで5万円分ぐらいになってるわ。まあスタートデッキとかは700円800円ぐらいなんで、サービスしてもらうとしたら、残り、2万7千円分ぐらい、のカードが、出ればいいんですけれども、一応当たりカードの一部には
全部、それを超えてるようなカードしかないですね。まあ、ルチアとかだったら7万とか、そこら辺するし、ピカチュウとかもですね、4、5万とか、するカードなんで、まあ、ハズレがもし仮にないのであれば、ちゃんと、フグがトリッピーのところにも来ているということなんじゃないでしょうか。正直、ルチアが一番の大当たりだと思うんだけど、俺、ブラッキー V マックスのスペシャルアート版がめちゃくちゃに欲しいです。それか、まあ、ピカチュウ EX、ピカチュウ EX あれ多分ね、20周年記念の、なんか、コンセプトパックみたいなのに入ってるやつなんで、まあ、そういうのが出てくれるのも持ってないんでね、嬉しいみたいな。そんな感じかな。はい、じゃあ見ていきます。さあ、ちゃんと裏になってる。もう全然完全に普通に裸で、1枚入ってるだけだ。さあ、じゃあ、こちら、見ていきたいと思います。お願い！なんか、とりあえず当たり一覧のカード、なんかそれ以外のなんか変なのが来たら俺泣く。せーの、お願い！お願い！うわー！観光客や！嬉しいけど、嬉しいなーけどなーかー、マジかー。まあでもこのレベルだよな。ということで、こちら観光客が入っておりました。まあまあ正直ね、観光客が出てくれたら、嬉しいっていうか、まあ全然あれだから、ありだったんですけれども、まあこういうね、高額カードってやっぱり状態が気になるじゃないですか。で、それをね、今確認してしまうとですね、なんとですね、こちらかな、ここの一番左下に、ちょっと白掛けが、あるのがわかるのと、あとは、表面もですね、ちょっと見えるかわかんないけど、この左下かな、ここが、ほら、こうやって何回かチラチラしたらわかるかな、ちょっと、傷がついてるんですよね。まあ、完備品だったら4万ぐらいするかもしれないんですけど、こんだけ傷ついてるか俺もちょっとよくはわからんけど、まあ、1万円から2万円ぐらいの、減額にはなってしまうと思うので、ワンチャントントンぐらいになってしまうんじゃないでしょうか。まあ、これは正直ね、当たりが入ってたらよかったみたいな。そんな感じだな。よ、今回、ウクブクル、俺マジで調子悪い気がする。なんかまだ俺、ちゃんと服をもらってないような、気がしますが、ということで、じゃあ残りのね、こちらの、パック開封。まあ、これとかはもうあんま、いや、もう全部やるか。怒涛の勢いで、開封していきたいと思います。さあ、それじゃあまずは、25周年の、プロモパックからです。見ていきましょう。せーの、リザードン！はい、ゼルネアスの、EX が、当たりました。さらに次いきます。せーの、ブラッキー！おーい、グラードン、マグマ団の、グラードンが、当たりましたと。まあ、せめてね、ゼクロムとかね、そういうところ辺が欲しいんですけれども。せーの、はい！おい、ガブリアス、おっとっと、コイキングとかそういうの来ない？お願いします！せーの、はっ！わー、ロケット団参上！まあ、25周年プロモパックは、そんな感じでございました。このボックスはですね、まあ一応開封はしようと思ってるんですけれども、ほとんどね、入ってるカードの内容は同じなんで、もう一気にパックをバーって見ていきたいと思います。一応ね、ミュウルトラレアが出る可能性あるんで、まあそこを期待してみたいな、そんな感じになるかな。え？待って！すごいことが起こった！今見た？みんな！これさ、え？裏側で入ってたんだけど、ポケモンカードが。そんなことある？やばくない？あ、そういうことか。ああこれだけ見ちゃったわ開封の準備中に、裏側でこうやって入ってるんだ。まあ、ミュウルトラレアが出てくれたらいいんですけれども、いきます。はい、はい。イベイさん。はい、わ、博士の研究でも嬉しいよ。ミュウも、全然あり。まずはザマゼン、ザマゼンとVとかね。こういうやつは少ない可能性。おーい！確定風に忘れていた。大木戸博士の研究の SR が、出ました。ルナーラ、レシラム、パルキア、ミラー、からの、はい、ピカチュウ V ニオン、さっきのやつだね。まあ、これ普通に嬉しいわ。ピカチュウ V ユニオンが来て、はい、グラードン、ディアルがレシラム、はい、はい、はい、ザシアンさん、うん、ザシアンさんありがたい、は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 い、ピカチュウ V マックス、その後ピカチュウが来ました。ゼルネ、ピカチュウ、ピカチュウ V、 悪くない。
からの、はい、分かっていた。分かっていた。はい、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 OK です。了解です。さあ、ということで、続きまして、スタートデッキ100開封していきたいと思います。これはね、俺がポケモンカードの、公式にも、出たやつで、ございますので、でもって、エンテイとかライコーとかが、出てきたら、それはもう爆勝ちなんですけれども、何よりも、ハイパーボールが光っていたら、マリーのね、プライドとかが入ってる可能性もあるということで、見ていきます。せーの。は?はい、まあ残念ながら、そううまくはいきません。まあでも、エンテイライコーチャンスはあるよ。さあ、それじゃあ、見ていきたいと思います。番号は、まあ番号だけ見ても正直わからんけどね。95!だいぶ後半の方だけど、あ、やばいわ。草と鋼でバレちゃいました草と鋼でエンテイライコーじゃないのバレちゃいました。バーナバーナと、あ、でもザマゼンタは、新規カードなんで、この2枚が、出てくれたと、そういうことでございます。やばい、今んとこ泣いちゃうよということで、残りはこのハイクラスパックなんですけれども、そうだな、せっかくだから、対決でもしましょうか。とりあえずこの VMAX クライマックスから開封していきたいと思います。まあ正直これはね、まだまだ持っていないカードが大量に入っているので、それを狙って、開封していきたいと。はい、それじゃあ VMAX クライマックス、順番に見ていきたいと思います。よろしくお願いします。さっちゃん、ピオにタフネスいいよ、悪くない。はい、バッシャーも V が、出ました。もうなんかここあれだな、去年のさ、覚えてますか、僕福袋開封でタックオールスターズを無限に開封したんですよ。はい。タック、おー、かわいい、出てんね。タックオールスターズしか出てこねえな、みたいな感じで。タックオールスターズ本当に5、6箱、年始に開封したと思うんだけど、そんな感じで、バフがかかって、今回の、年は、VMAX クライマックスを無限に開封する年かも、知れません。よろしくお願いいたします。まあ、来年もね、どうせ年始にね、あー、いいじゃん、モルペコ。モルペコが、当たりました。綺麗にせっかく、あ、しかも待って、普通にこれは嬉しい。今んとこ待って、デデンネとモココっていう、CHR 枠が、マジで神っているんですけれども、はい、まあ来年もどうせ年始にね、その時に出てるハイクラスパックのなんか名前とかもせっかくだから予想したいな。どう見る、あ、取り付け来た、取り付けレデボー、ありがてえ。はい、からの、はい、黒板マトリックス。まあ、ウルトラシャイニーとか、シャイニースター V とかで、ちょっとシャイニー系が2年連続で繋がってるから、次は、なんか、シャイニングパラダイスみたいな、センスなさすぎる、シャイニングパラダイス V とかをね、多分開封してるわけなんですよ。はい、メリープ、タッチュ、キャプチャーエネルギー、メロン、たっぷりバケツ。はい、チェリーム、この次、はい、おー、白馬マトリックスの V が、スペシャルアート版じゃなくて、キャラクタースーパーレア枠として、当たりました、ポケモンカードプレイヤーあるある、このキャラクタースーパーレア枠を、スペシャルアート版って言いがち。はい、クララ、あとは SR が入っているかの勝負ですけれども、残り3パック、まあじゃあまとめてはいっか、見ていきましょうか。サクサク見ていきます。 SR、 はい、バルスは、でも奥ターンいいよ、連撃の奥さん全然にありですよ。はい、さあ、イーブ、イーシンボラー、ミカルゲー、え、来たんちゃう、あー、うーわ、クロバッター、まあ、クロバッター全然あり、やばい、 SR なかったらマジ泣く、お願い、 VMAX クライマックスだけマジで俺運いいんです、マジで運いいんです。シャイニースター V に俺はかけるしかないんだ、マジで、これに俺はかけるしかない。このままだと俺本当にちょっともう地獄みたいにお通夜になるんですけれども、ちょっとそれだけは勘弁してほしい。この回復シャイニースター V は、多分俺通算20箱ぐらい開けてると思うんですけど、YouTube 上で開封するのはめちゃくちゃに久しぶりだから楽しみですね。さあ、それじゃあ、見ていきたいと思います。シャイニースター V です。色違いのポケモンが入っているパックですね。はい。あ、チラーミーとかはまだ全然使えるね。キャプチャーエネルギーとかも。なんだかんだね、まだ使えるの多いか。はい、ゴリランダー、VMAX が出ました。あ、何よりね、これ、ジメレオンは確か、裏工作ジメレオンは、このボックスっていうか、このボックスにしか、VMAX クライマックスには入ってない。パワフル無色とかも。あ、ツールスクラッパーとかは VMAX クライマックスにも確か入ってるね。2個連続でハイクラスパックに。
再録されてるからとかもあるんですね。あ、鳥使いもそうだわ。鳥使いもそうだわ。こうある日、魔法イップさん、ネズ、はい、サシカマス。まあ、これが CHR 枠と同じ枚数だけど、大列。大列。はい、出していきます。まあまあまあ、まだね。VMAX、クライマックスを最近ずっと開封で見てる人、あ、回収ネット嬉しい人は、ちょっとわかんないかもしんないんですけれども、キャラクタースーパーレア枠としてこの色違いの SSR 枠があるんですよね。で、この CHR 枠が CHR 枠が3枚あるんだけど、まあその枠としてこの色違いがまあ3枚ぐらい入ってるみたいな感じで、まあ SR 側ね、シャイニースター V も VMAX クライマックスも、確定封印じゃありません。僕は VMAX クライマックスでは出なかったんで、いいね、ジメレオン裏工作が出ていく。このね、さすがにシャイニースター V では、出さないといけないんですよ。ぶっちゃけ VMAX クライマックス爆死ですよ、これは。残念ながらマリー出そう、マリー出そう、やれ言うていいよ、やれ言うていい、やれ言うたんの。これね、マジでポケモンかに愛され、あのポケモンカード公式に愛されすぎていて、ウルトラレアであ るとか、CHR であるとか、なんかこういう色違いであるとか、いろんな種類が出すぎてる問題が、あると思います。はい、エレズン、コソク、ゴース、ギルガー、ソーサーにアドス、はい、うわー、まあボスの指令、ボスの指令が出てくれたのは嬉しいけど、マジで SR、 SR なし箱だけはマジ勘弁してください。せめてボールガイが取り使い来て、あ、取り使いありがとう、取り使い来て動画を盛り上げて、あ、大変じゃない、回収ネットのこのミラー周り、やばい、あと2パックしかない、みんなやばい、俺2022年これで消えないんです。ちょっと勘弁してほしい、本当にやばい、アドロンチ、うわーうわーあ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 ー、ラスト1パックだ、ラスト1パックだ、これに、これに俺は全てをかける。俺もうこれで出なかったら、 SR 出なかったら旅に出る。うわっ、うわっ。さあ、ということで今回の開封結果になります。やべえよみんな、これでさ、これで7万7000円だって。トリピさん約8万円出したんだって。シャイニースター V でも、爆死し、VMAX、クライマックスでも爆死し、当然のように、25周年のプルモンパックでも爆死し、この25周年のボックスの方でも、まあもちろんね、ミウルトラレアは出ず、なんだったら、この、福袋の方のやつでも、なんかちょっと、観光客は嬉しいんですけど、ちょっと傷があるのが、残念だったってことで、なんか確定封印のこの EV ヒーローズのこのボックスだけが俺の救いです。これはもうなんか一生これを大事にします。僕は飾ります。はい、よろしくお願いします。この中に V マブラッキーのスペシャルアート版とニーフィアのスペシャルアート版が、入ってる。そのボックスが当たったと思って一生これを開けずに僕は大事にこれを飾ります。それが入ってるので今回の福袋は爆破です。やったということで、終わります。はい、お疲れ様です。もしよかったら、元気出せよの、高評価、よろしくお願いします。じゃあね。あははははは。